下着てよ。これはもう完全に勝負の時やろがいや。浮気やろ、どう考えても。なんか棚見てたら奥の方にはこれ赤の下着入っててよ。俺の前でつけたことない。一回も見たことない、こんな下着よ。俺がなんでやんねんって。浮気やろって。そうなるやろ。普通持ってますか皆さん、こんな赤の下着。どう思いますか？赤の下着を、年下女が持ってたら、それは浮気よな。間違いないって、これは絶対。おかしいわ。着てたらまだしもな。着ててもおかしいわ。何着てんねんってなるけどやな。これ着たこともない。見たこともない下着があるって。浮気の何者でもないやんけ、もうほんなやったら。おかしいやろ、この赤。2着もしかも。2着も